皆さんこんにちは。 ABC の B から始まります。函館市在住の鍵盤弾き語りストシンガーソングライターの B タンです。さて今日は B タンからのお礼と紹介動画なんですけども、先日10月の20日金曜日の夜、函館あららさんにて私 B タンの自主企画レコ発ワンマンライブゲームが開演されまして、無事に終演いたしました。たくさんのご来場誠にありがとうございました。このライブでは本当にたくさんの方の力を借りて、お世話になって無事に終わることができたイベントなんですけども、たくさんあららのスタッフの方ですとか、あと今回はサポートメンバーフルバンドで、演奏をさせてもらったので、バンドのメンバーだったり、あと平日の夜、当日雨が降っていて足元悪いにもかかわらずたくさん足を運んでくださったお客さん、皆さんのおかげだったり、本当にたくさんの方の力を借りて要素があって、ライブ盛り上がってとても楽しく終わることができました。私自身はとっても楽しくて、とにかく楽しくて幸せな時間をいただいたなという感じなんですけども、皆さん来てくださった皆さんにも楽しんでいただけましたでしょうか。ライブが終わった後にもたくさん温かい嬉しいお言葉いただきまして、私のところにもいっぱい届いております。本当にその言葉一つ一つが今後の活動においても励みになりますし、今回のライブ開催して企画をして本当に良かったなと心から思います。ありがとうございました。さてライブのお話、ピータのツイキャスラジオですとか、あとアメーバブログ、アメブロでも書いたり語ったりしてたんですけども、そのライブのことについて、まずはこう動画でもちょっと触れたいなというか、ありがとうございますの気持ちを私の言葉で動画で言いたいなというところと、あと10月20日から販売を開始した、リリースしたピータのフォースシングルゲームについてもちょこっとついにリリースされたので、情報解禁といいますか、もうお手元に届いた方も何人もいらっしゃると思うんですけども、 CD についても語っていきたいと思います。というか動画でちょっとこの後音声なども流して紹介したいと思って、カメラを回しました。このゲームというフォースシングル、4枚目のシングルなんですけど、全部で、3曲プラススペシャルトラックという感じの内容収録になってまして、まあ実質 3.5 曲ぐらいの内容でしょうか。シングルにしてはボリュームがある方だと思います。税込み1枚1000円で販売しております。10月20日からは各ライブ会場にて販売しているんですけども、11月1日からは Amazon などのネット通販でも取り扱いできるようになってる予定でして、遠方の方とか、なかなかライブ行きたいけど会場まで行けないという方、でも CD は欲しいという方、ぜひ、そちらの方もチェックしていただければと思います。よろしくお願いします。ピータンのフォースシングル、タイトルがゲームということで、ゲームという曲入っております。そして、少女の動画設定とアンサーという曲、そしてスペシャルトラックはなんと私 B タン CD では初めてかもしれません、フルートを吹いたフルートのオリジナル曲作ってみました、入れました。指がおかしい、 1,2,3,4,4曲入っております。ゲームという曲と少女のように歌わせては、自分でドラムとベースのパートを入れてバンド風にアレンジをしてみたんですけども、まあ、全部4曲とも自分で作って自分で歌って演奏して、マスタリングというかパソコンでいろいろいじって、まあ0から100まで最初から最後まで自分一人で手掛けました。3曲目のアンサーという曲は、いつもの弾き語りスタイルと同じく私のボーカルとキーボードと2つの音色で収録しました。ぜひ聴いてみてください。この後ちょっとだけ、その4曲流してみようと思いますけども、もうお手元にあってヘビロテしてくださってる方、一周は回してくださった方、ありがとうございます。
CD 以外にも10月20日から販売したグッズ、たくさんの方のところにお迎えしてもらえて、予想以上に、売れ行きが良くて驚いておりますし、とても嬉しく思っています。本当にありがとうございました。この後も各ライブ会場で私がライブをしていく限り、その会場でグッズ、CD など販売していくので、ぜひライブ会場遊びに来てください。いつでもお待ちしております。次回は2023年、今年は11月の11日、函館市ホワイトビートルズさんという会場でライブを予定しております。あと今年終わるまで2ヶ月ちょっとありますけども、何回ライブできるかなわからないんですけども、来月はとりあえず1本決まっておりますので、よかったら遊びに来てください。あ、フライヤー SNS でも載せております。 X、Facebook、Instagram などやってますので、こちらもよろしくお願いします。では B タンでした。この後動画で曲をちょこっと流しますので、聴いてみてください。バイバイ。風に吹かれて遠めく米の翼を眺めながら